風邪のひき始めに卵酒って飲むやん。あの味優しくて好きなんよね。おはようさんです。くままるです。今日は卵酒っぽいプリンを風邪気味でもなんでもないし健康体そのものなんやけど作っていこう思います。用意するもの日本酒 170g、牛乳 200g、お砂糖 15g、卵2個、バニラエッセンス4滴以上です。耐熱容器に材料をすべて入れ、砂糖のザラザラ感がなくなるまで混ぜ溶かします。本当はここでザルなどで混ぜた液体をこした方が口当たりが滑らかになるんやけど、こままるの今の手持ちにはザルがないのでそのまんま行かせてもらいます。ただ持ってるおしさんは絶対使った方がいい思います。溶かし終えたら機種によって違いが出てきてしまうかもしれへんのやけど、ラップを緩くするか蓋を軽く乗せた状態で500ワットの電子レンジで15分ほど加熱します。放置せず時折様子を見てあげると失敗が少なくなる思うので、過保護なくらい様子を見てあげてください。これくらい中身がトロトロホフホフになったら蓋をパチンと閉めて常温で10分から15分放置します。放置したら粗熱も取れてくるので、取れたら冷蔵庫で冷やし出来上がりです。お好みでカラメルソースや蜂蜜などをかけてください。お酒が入ってるので運転する予定の人やお腹の中に赤ちゃんがいる人と当然のことやけど、未成年の人や具合が悪い人らは作るのを控えてください。あとバニラエッセンスは入れても入れなくても大丈夫です。入れると風味がグレードアップして高級感がお手軽に得られます。ここまで見てくれてありがとう。また次の動画で会えたらいいね。じゃあまたね。こままるでした。